ふざけんなよ。俺のこと舐めてんだろ。舐めてなんか。バカにしてたよな。もうちょい来いよ。トロ。ほら。飛んでみろよ。なあ。ビビってんの。修学旅行の夜。よ。またぼっちか。お前、俺が構ってやんねえと一人だもんな。酒臭い。売店の場はボケてんだよ。楽勝。飲めよ。嫌です。いいから飲めって。やだ。ほら飲めや。飲めって。ほら飲めや。飲めてください。ふざけんなよ。俺のこと舐めてんだろ。舐めてなんか。バカにしてたよな。もうちょい来いよ。トロ。ほら。飛んでみろよ。なあ。ビビってんのか。おい。ごめんなさい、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 ごめんなさい。何マジなってんだよ。バカか。おい。なあ、たかし。さっきのはさ、見れない。下が見れない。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 
関係のない人たちの無責任な発言、邪推が断定に、断定から粛清に、正義と悪意はるつぼと化し異常なほど強くなる。申し訳ございませんでした。なんであんたんとこのガキが生きてて、うちの息子が死ななきゃいけなかったんだ。なんで。申し訳ございません。代わって、今からでもいい、代わってほしい。代わって。おっしゃる通りです。代わってよ。あの噂を真に受けた A 君の両親からの抗議、世間からの風当たり、溢れるような悪意たちに高階さんはもう限界のようでした。分かっている。父は疲れ切っているし、 A 君の両親も冷静ではいられない。誰もが誰かを責めずにはいられないんだ。でも女の悲しいじゃないか。